しに行こう、聞いてください。いろんなことをしてあれもこれもダメで今を守るためまた一つ積み上げた本当の心そこにはないのに見ないように見えないようにと踏み出してみるも今に精いっぱいで苦しくてこのままじゃ嫌だとそう思ってもでもまたね満たさないようにとまた足並み揃える自分の想いここにちゃんとあるのに気づかないにして合わせてる日々どうしたいのなんてそっと言いかけてもわかる
けども、寒さが吹っ飛びそうなぐらい皆さんね、元気にありがとうございます。今東京の方で活動しておりますあまねせなと申します。よろしくお願いします。実は昨日から愛知県の方に来ておりまして、昨日今日そして明日はまあお休みなんですけども、明後日も、ライブがあって、はい、4日間こっちに滞在しております、ね。愛知県はですね、年長さんぐらいから、小学校の途中まで実は住んでいたりとかもして、まあ、ほんのちょっとだけどゆかりがある土地でして、今もう20歳を超えて大人になりましたが、大人になってからもこうやって皆さんの元に歌を届けに来ることができて本当に嬉しく思います。まあこれもねきっかけに今後もたくさんこっちにもやってきますので、あまねせなの歌を聴いていただける機会が増えたらいいなと思っております。はい、よろしくお願いします。というわけでですね、あまねせな10年ぐらい音楽活動しておりますが、この度初めて地上波のタイアップが決まりました。ありがとう。そうなんですよ、こっちだとテレビ愛知ですかねの、朝の情報番組七色日和というね、9時ぐらいから11時ぐらいまで、あの日によって微妙に時間は違うらしいんですけども、朝の情報番組のエンディングテーマで、使っていただいております。月曜日から木曜日放送で3月末まで私の曲が、はい、エンディングで使われてますので、まあ、平日の昼なんでね、なかなか皆さんリアルタイムで見るのは難しいかなと思いますが、ご安心ください。録画ができますので、はい、ぜひ見ていただいて、名前とかも出るのでチェックしていただけるととても嬉しいです。さあそれではね、 ありがとうございます。すごい暖かいですね。はい、それでは、今からその曲をね歌おうと思うんですけども、ちょっと水飲みますね。それでは、七色日和さんのエンディングテーマに使っていただいております、この恋が駆け抜けていく、お届けします。広がる空の下で駆け抜けてゆく、飾り乗る想いあなたに今伝えた。
私はずっといつかあの雲を突き抜けてこの足を止めて聞いてくださって本当にありがとうございます。東京の方で今はメインで活動しておりますが、なんか知らないけどね、今月すごい、今月もそうだし来月以降もこちらにライブをしに来る機会がとても多くてですね、はい、まあフリーライブもとても多いので、はい、これを機にねまた皆さんに別の場所でもいろんなところでもお会いできるのを楽しみにしております。ありがとうございますね。一番近いところで言うと、あさってね、あのライブがあるんですよ。田内るのちゃんっていうあの素晴らしいシンガーさんがいるんですけども、の企画ライブで、昼がライブハウスでライブで、夜があのフリーライブ東別院というところでねフリーライブがあります、ね。とかあの月末にもまた来ますね、はい、あのイオンさんとかでいろんなところでフリーライブがあって、ちょっと頭の中がごちゃごちゃしてるんですけども、今日ね先ほどチラシをお渡しした方は裏側に SNS が載っております。でまだもらってないよ、今来たよって方も後ほどお渡ししますので、はい、見ていただければなと思うんですけども、 SNS に情報載せてますので、はい、またお会いできたら嬉しいです。でですね、まあ、今歌った曲で初めてのテレビタイアップを取ったわけなんですけども、もう10年ぐらい活動してて本当にいろんなことがありました。もうね決してこのアーティスト協会では若い方ではないですし、どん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 才能あふれた子が出てくる中で、まあ、そういう葛藤もあり、自分自身もなんかね活動しながら人に騙されたりとか、いろんなものを失ったりとか、うまく歌が歌えなくて悩んだ時期とか、まあね、ちょっとそう言ったらちょっと薄く感じるかもしれないけど、本当にね音楽やめようかなって思うぐらいにくじけてしまった時期もありました、この10年で。ですが本当にねこのライブもそうですし、遠くから足を運んでくれるファンの方や、まあ、近くでもねライブに駆けつけてくれる人や SNS でいつもメッセージをくれる方、そういうファンの皆さんの応援のおかげでこのタイアップを勝ち取れたと本当に思っております。ありがとうございます。本当にね頑張ることができない時って誰でもあると思うんですが、私自身もそういう時がいっぱいありましたし、この曲ができるまでにいろんなことを悩みました。なので、同じように悩んでる人たちの背中を押せたらいいなと思って一曲足跡という曲を作りましたので、今日は最後にその曲をお届けしたいと思います。何かに頑張れない時、まあ、頑張れてる時でもこの曲を聴いて少しでも明日への活力になってもらえれば私はとても幸せだなと思います。それでは天音瀬奈、今日最後に歌わせていただきます。足跡聴いてください。
笑いもいつからか得意になってしまったね。来ていただけると嬉しい。